しかしどうなってんだ、肝心の地脈がどこもかしこも旧市街地に流れてるなんて。少なくとも源流への鍵は旧市街地にある。それは間違いないだろう。けどよ、行けるところは全部。いいえ、まだあるわ。旧市街地に女神像があるのは知ってる？あれにちょっとした仕掛けがあるの。なるほど、そういうことか。お前もう歩き回って平気なのか？もう大丈夫。迷惑をかけてしまってごめんなさい。何かお返しができればいいんだけど。今の情報で十分すぎるくらいだ。あの、あなたたちにお願いがあるの。ここに行く方法を教えてほしい。埋め合わせは必ずする。お願い、どうしてもここに行かなければいけないの。教えてやりたいのは山々なんだけどな。具体的な道筋はまだわからない。正気に閉ざされた先にあるというくらいしか。そう、ごめんなさい、急に変なこと。方法がないわけじゃないぜ。こいつのおかげで俺たちは正気の先に進むことができる。一緒に探索を続けていけば雪の降る山に続く道を見つけられるはずだ。まずは俺たちの目的に協力してもらうことにはなるけどな。どんなことでも協力するわ。それで、あの場所に行けるなら。交渉成立だ。よろしく頼む。こちらこそ。よし、これで決まりだな。今日からお前は俺たちの仲間だ。仲間？俺はヤクモ。こっちの偉そうなのがルイ。でもって、あれ、村雨とイオはどこ行った？君さえ良ければの話だが。ありがとう。そういえばまだ名前を聞いていなかったな。ミア・カルンシュタイン。戦う力はそれなりにあるつもり。ああ、ヤクモへの一撃は見事だったな。まったくだ、ひどい目にあったぜ。よろしくな、ミア。装備しっかりメンテナンスしといたよ。サンキュー村雨、いつも無茶言って悪いな。今度こそ血類の源流が見つかるかもしれないんでしょ。報告楽しみにしてるよ。これだけの品揃え、あなたが一人で集めたの？あ、元気になったんだ。あなたのこと気になってたんだ。多分同い年くらい？よかったら友達になろうよ。ああ、そういうやつなんだ。適当に流してくれればいい。こらこら、イオちゃんには必要ないでしょ。怪我すると危ないんだから。そうそう、むやみに戦場に出るもんじゃないぜ。
家で待っててくれる仲間がいる。それだけでもこっちは嬉しいもんだ。ヤクモが悲しい目をしています。ああもう二人してそんな目で見るな。大した話じゃない。大事な仲間、家族みたいな奴らだ。大崩壊で散り散りになって以来、どこにいるか生きているかどうかもわからないが、ずっと探してる。知らない場所へ行くたびに。何にしても俺は恵まれてる。俺がレヴナントとして目覚めた時、ひどい拒絶反応が出てな、ロストになりかけて地獄行きは目前。そんな俺を引き取って看病してくれたのがあいつらだ。まったく物好きもいたもんだ。俺はどんなことがあったってあいつらを守る。俺にとって仲間ってのはそういうもんなんだ。まあ今は面倒を見るやつが3人も増えちまったから大変だけどな。ほらだからもう心配すんな。珍しくご機嫌じゃないか。俺のことか。あんたいつも死んだ魚みたいな目してたからね。今の方がよっぽど生きてるって感じがするよ。よかったじゃないか、いい仲間に巡り会えて。いい仲間か。なあ、そうだな。今までの泉は全てここに繋がっていたのか。行こう。この先にきっと血類の源流がある。